ゼブラウス品番が C の6192、 C の6192 でございます。はい、お色がもぴちゃん着ているのがオフホワイトです。ホワイトです。めっちゃ可愛い。もう間違いないですね。で、手に持っているのがブラックです。はい、ブラックです。うん、これも好き、うん、はい、続いて花ちゃん着ているのがラベンダーでございます。可愛い、よく似合い。ちょっとブルベ、うん、夏っぽい色をちょっと、はい、着てみました。はい、の全部で3色展開になっております。お値段いきます。じゃじゃん、2390円。イエーイ。はい、そしてこちら5月13日の金曜日朝11時59分まで送料無料の特別価格でございます。ございます。はい、じゃあ私が、はい、はい、お願いしますね。はい、もう見ての通りですね、これトレンド、今ねトレンドのすごい、はなちゃんも最近めちゃめちゃこういうアイテム着てるんですけど、襟にフリルのブラウス、あ、じゃあフリルの襟になってる、ブラウスになってます。で、素材は、ガーゼ素材でナチュラルな感じになります。はい、なのでまあちょっとデイリーで使っててクシュッとしたりとかしたらちょっとねこんな感じでシワもできるんですけど、でもナチュラル素材だからいやらしい感じになったりは全然しないかなと思います。うん、はい、で、ここはリボンになってます。はい、うん、なんでなんか垂らしててもね可愛いかなって。そうですね、そうそう思う。うん、もぴちゃんみたいにリボンにしていただいてもいいですし、はなちゃんみたいにだらーって垂らしててもいいかなと思います。ここは好きな感じでしてください。うん、はい、ただあの V がそうだね、前かがみとかになっちゃうとポピダムとかでインナー見えてるんですけど、そうですね、そうそうそう、結構意外としっかりしっかりというか空いてるので、前かがみになる時とかはちょっと気をつけていただいた方がいいかなと思います。うん、はい、で、全体的には A ラインっぽい感じのシルエットかな。そうですね、うん、A ラインまでいかないかもしれないですけど、うん、ま、結構ふわっと体型とかもね選ばない感じの身幅がしっかり取られたようなアイテムになってます。うん、アウトもインもしていただきやすいような、丈感だったりとかもするので、結構コーディネートも幅広く楽しんでいただけるかなと思います。はい、はい、ありがとうございます。じゃあコメントでいきますかね。お願いします。じゃあ、あ、横からの感じが見たいです。うん、いただいてます。じゃーん、こんな感じです。ちょっとどうしようか、グラグラしてみます。あー、はい、いきますか。せーの、はい、はい、せーの、前そのまま前右右後ろ後ろ右右前前やってるから、うんうん、あのもうちょっと身長高い方でも割と、うん、しっかり隠れるんちゃうかなって思います。思います。はい、はい、です。あ、シーイマッコさんが袖のゴムきついですかって言ったら、あ、袖のゴムはこんな感じ。原ちゃん結構ねゴム、あの二の腕はまだ細いとは言い難い感じなんですけど、うん、それでもこのぐらいの何腕にまだついてない感じがあって、うんうん、そうですね、そうそう、もびちゃんなんかなんかもう一本入りそうな勢いの余裕があるが、いやいやそうそう、こんな感じで、なので、うん、結構このね二の腕ポチャさんなんかもおすすめです。うんうん、全然大丈夫だと思います。うん、はい、です。はい、ウエストウエストじゃないな、袖ですね袖ですね、袖ですね。なんか袖のゴム自体もそんなきつくないですよね。うん、柔らかいです。めちゃめちゃ、うん、めちゃめちゃ柔らかいです。うん、はい、あ、ゆうこさん黒着てくださいっていただいてます。あ、じゃあ私いっちゃいましょうか。いいですか、お願いします。はい、いっちゃいます。はい、じゃあはなちゃんに着てきてもらおうと思います。うん、うん、あ、そうですね、はなちゃんの色味は汗じみ目立つかなって、ね、ちょっと後で、うん、汗じみも一緒にやったかな。そうですね、ありがとうございます。うん、じゃあちょっと一緒に検証してみましょう。うん、かわいいせいですって、ゆうこさんありがとうございます。懐かしすぎてね、私なんかわけわからん右後ろとか右とか言ってね私初めてかな。マジで、はい、かもしんない。半年ぶりぐらいかもしれない。うんうん、こんな感じです。汗じみは結構たっぷりつけたので、うん、まあ、ガーゼ系の素材だったりもするので、うん、割とまあこんな感じでこう染みやすいかなとは思うんですけど、もうこれぞ歩くだけで乾くぞみたいな感じ、うんうん、乾きやすいと思うので、はい、うん、まあまあ極力ねこう拭いたりとかしながら防止もしながら。うん、もうずっと残る感じはないかなと思いますが、まあ、気になる方は白
黒が一番いいかなと思いますけど、うん、そうですね、はい、うん、はい、てな感じです。ちょっとイエベさんもあのパープル着てほしいってあるので、私イエベなので、イエベ秋なので、おい、後ほど着てみようと思います。少々お待ちください。はい、あ、ネックレスありがとうございます。ご質問、この私も、でも今ハラちゃんもつけてくださってるネックレス、これイズントシーなんですけど、あの、うん、皆さん今日再販です今日の19時からイズントシーで再販されますので。ネックレス、あ、そうなんです。そう、やった、こちらネックレスお待たせいたしました。こちら再販されます、19時から。ぜひ皆さん、お見逃しなく。結構あの大人気で、前回も速攻で売り切れちゃったので、今日の19時はイズントシーでこのネックレスをぜひ皆さんゲットしてください。急に宣伝始まりましたが、ごめんなさい。めっちゃおもろい。あ、かわいい。あ、いいですね。黒にしてみました。パントーンで。かわいい。どうでしょう。いいですね。近くで見るとこんな感じです。なんかブラックコーデにしてるんですけど、生地感がね、こうやっぱナチュラルな素材だから、黒黒コーデにしても重くならないかなって、うん、思います。思います。はい、じゃあちょっと私もラベンダー着てみましょうか、ね、はい、はい、いってらっしゃいませ。はい、あ、はらちゃんが載せてたストーリーのやつとはまた違います。あれはあの前の商品のもので、これは今日の新作になります。あの生地感とかも全然違ったりとか、襟の大きさなんかも全然違ったり、そうそうしますね。そうです、ガード素材でございます。山さん、下ゆるっとしたものじゃなくてスキニーとかも合わせられますか？もちろんでございます。あとでじゃあ、まあ、もびちゃんスキニー系合わせれる？あ、オッケーです。あの辺にあると思う。あ、オッケーです。うん、お願いします。よし、あ、黒のトップスね、こんな感じで重たくならないと思います。はい、お、黒素敵、黒いのありがとうございます。はらちゃんのパンツの品番なんですか？あ、というか今日この後紹介する新商品になっているので、一応品番はね M3679 なんですが、この後紹介していきますね。はい、体型目立ちやすいですか？田谷さんあるんですが、体型は目立ちにくい方だと思います。こんな感じで身幅もしっかり取られていて、そうそうそう、なので分かりづらいかなと思います。拾いにくい方かなって思います。こんにちは、黒だと大人っぽく感じられますね。ありがとうございます。うんうん、やっぱりね、どちらかというとデザイン的にはガーリーチックな感じのデザインになるかなって思うんですが、フリルな感じが、それをやっぱり大人っぽくグンと上げるには、大人かわいい感じできるんだったら黒が個人的にはおすすめです。はい、うん、めっちゃ似合ってる。どうですか？イエーイ、いいやん。ちょっと私家部やけど、でも全然顔は、うん、え、なんか、え、結構家部さん、結構映るよ。全然映る。ね、いけますね。全然家部さんでもパープル問題なさそうです。うん、はい。で、あのさっきコメントいただいてたスキニーと合わせてきたんですけど、うん、合いますね、スキニー。間違いないです。はい。うん、間違いないでね。めっちゃいい。かわいいです。うん、今ちょっと私全部アウトしちゃったんですけど、なんか満員とか、それこそ全部インしてもらってもいけるかなと思います。はい。はい。です。はい。ちょっと下行きますね。はい、あ、お値段はっていただいてるんですが、うん、お値段は、はい、2390円です。はい、あ、清水さん、長袖バージョンもあったやつの半袖バージョンかな。そうかもです、うんうんうん、ちょっと私長袖バージョンの記憶にないんですけど、そうですね、私も、はい、運営さんが言ってました。お、うんうん、人気の長袖だったって、うんうん、うん、の半袖バージョンですね。はい、ありがとうございます。うんうん、あ、ゆうこさん、テーパーのパンツも合いますか？あ、もちろん。じゃあちょっとテーパーを合わせていきます。あ、ありがとうございます、うん、お願いします。はい、あ、後ろ姿もみたいです。 OK です。今日こんな感じです。なんかそこもね、あのビッグよりも大きすぎないので、しかも結構素材が柔らかいので、落ち感がある素材感なので、あの普段あんまりこういうビッグより私もあんまり着ないんですけど、これはすごい挑戦しやすいかなと思います。うん、でパープルも可愛いですね、やっぱり。可愛い、パープルめっちゃ似合ってる、うん、私ちょっとパープルデビューしようかな。パープルデビューいいじゃない。どうですか？ゴールドアクセプトの髪色ともめっちゃ似合ってる、ね、めっちゃ相性いい、うん、なんかもうちょっと顔くすむかなと思ったけど、全然いけそうなので、いけてるわ。だからイエベさんでも大丈夫です、ね、うんうん、あ、けいこさん、胸元開けたらビッグエビでもすっきり着られそうです。そうですね、私も今垂らしてるんですけど、うん、でこれも空きすぎてるってことはないと思うので、はい、結構すっきり着ていただけますし、もちろんリボン結びとか、あえてなんかちょっと1回だけ結ぶ感じとかでもいいかなと思います。
はい、はい、じゃーん。あ、いいです。あ、かわいい。ちょっとね、ママっぽい雰囲気を出して、してみました、うんうんうん。ちょっと上品にパンプスなんか履いたりして、うん、テーパードパンツ。いいですね。うん、こんな感じでーす。かわいいでーす。はーい。あ、ありがとうございます。お待ちくださいませ。もうエキスパートがやってくれるので、もう少々お待ちください。はい。あ、前後ツーウェイで着れますか？あ、一応多分仕様は前後ツーウェイではないですね。うん、いけないことはないと思うんですけど、もしかしたらちょっと、うん、あの仕様は前後ツーウェイじゃないので、ちょっと首元が苦しく感じちゃうかもしれないので、うん、やっぱ切れく切っていただけるのは、うん、こっちが前かな、いいかなと思います。うん、はい。あ、スカート合わせもお願いします。OK です。じゃあちょっとハラちゃんが帰ってきたら私スカート合わせしてみようかなと思います。はい、うん。お尻も隠れますか？そうですよ。もうすっぽり隠れます。私155でもうすっぽり隠れてて、あの、うん、ハラちゃんの身長でも隠れてたので、うん、結構あの皆さんこれはしっかり隠れる方かなと思います。はい。あ、おんちゃんインできますか？ OK です。じゃあちょっとなんかまず満員だけ雰囲気。満員だとこんな感じです。いいですね、前もなんかすっきりして、全部すると全員だったらこんな感じです。あ、すっきり。あ、いいですね。全員もいいな。いい、いいわ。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 いいわ、いただきました。でも結構全員も私好きです、ね。なんかね、華奢見えしたい方は、うん、全員とかの方がいいかもしれない、うんうんうん、そうですね。アウトよりもね。しかもなんか素材も結構薄手なので、うん、全部インしてもこの辺のモコモコ感は私気にならないので、うん、あの全員もすごいしやすいと思います。はい、です。はい。あ、はらちゃん入れたの全然わかんないってくださってて入れました。じゃじゃーん。前から見るとね、僕にもっとわかんないかもしれないですね。横から見るとちょっとこの辺が膨らんだかなっていう感じがしてます。で、あの一応 A ライン系のトップスっていうどちらかというとね、あのお胸が大きいとこのままヒューって膨らんでちょっと横から見た時に気になるんですっていう声とか結構いただくんですけど、それこそさっきまさにもぴちゃんがしてくれてた前インをしてちょっとメリハリをつけてあげるとかにしてあげるとなんかこうすっきり見えるんじゃないかなって思ったので、はい、こんな感じ。あと結構でも本当めちゃめちゃ入れたんですけど、そうするとちょっと浮くので、あのよりちょっと胸元が見えやすくなったかなとは思うので、そこだけちゃんとインナーをね着ていただければいいかなと思います。はい。これはボインにはありがたい。いや、私はボインになりたいよ本当に。同じくらい本当にね、なさすぎて入れる方だからね、どっちか言ったら。はい、パープルの洋服持ってないのですが、ボトム何色合わせたらいいですか？イエベでもいけるなら、を挑戦したいなと思って OK です。最初ね、モピちゃんがグレーのものを合わせていたんですけど、合わせてくれたのが多分グレーとデニムかなって思うんですけど、基本的にはベーシックアイテムは合うと思います。あと、はらちゃんが今着ているのは、あの履いているのがネイビーのパンツなんですけど、パープルはネイビー系と合わせても結構まとまります。大人目に、はい、おすすめです。はい、私もボインになりたいで、そうですよね。あとは黒系かな、こういうこっち系。パープルちょっと明るめに着られる際は、柔らかい雰囲気とか明るめに着られる際はこういうちょっとクリーミーなね、可愛い、そうアイボリーっぽい感じの色だったりとか、真っ白もパープルに合います、うん、で、まあ、できればカラーカラーも可愛いんですけど、このパープル結構ねすごい可愛い色してるので、うん、これを主役に持ってきていただくのがやっぱりブラウス自体も結構主役のブラウスだと思うので、うんうんうん、基本的にねベーシックカラー合わせていただくといいかなとは思います。はい、はいはい、うん、ありがとうございます。いい、いいですか。もうもぴちゃんはね、ウエストもね細くてね、本当にもっと出しなさいって言ってるんですよ。そうそうそう、その良さは出しなさいって言ってるんですけどね基本保守的なもので基本隠しちゃうんですけどまあね、好きなものはね、まあそうですね、はい、では、うん、いただきたいですね。はい、はい、
ますね。うん、スカートも合いますね。ね、かわいい。かわいい。ちょっとあえてチェックで柄物にしたんですけど、うんうん、全然いけるかなと思います。よきよき。よきですか。ありがとうございます。ありがとうございます。こんな感じです。うん、はい。ちょっと上戻りますね。うん。うん、朝子さん、リネンチックな生地かな。あ、そうですね、リネンというよりかもどちらかというとガーゼな綿やったかな。素材はね、綿 100% になってます、うんうんうん、はい、リネンとはまた違うんですけど、うん、でもナチュラル系のお素材っていうところでいくと似てるかなと思います、うん、思います。はい、はい、あ、ゆうなさん、肩幅広めでフリル、うん、フリル袖着たら余計肩が目立ちますが、目立ちにくい着方とかこうでありますか。どちらかというとこのアイテム自体が肩が目立ちにくいかなと思っています。っていうのも結構お素材によって張りがある、落ち感が出ない、とにかくピッピッピッってこう張ってるようなものは結構ちょっとね、よく言われるガンダム系の、そうですね、形になるかなと思うんですが、これは本当にこう分かるかな、エアリーなシュンって落ちてくれる、ね、そう、柔らかいふにゃんとしてくれるので、あんまり肩の感じが大きく見えたりはしづらいかなって思います。あとはもうあえてメリハリを出していただいて、すっきりして、すっきりしたボトムさ合わせていただいたりとかっていうのもいいかなと思います。うん、はい、あ、目立たせないっていう意味でいくと、この何ていうの、ここからキュッてすると、まあ、ここが目立つ、あ、うん、で目立たせないっていう意味でいくとアイライン系になるように、うんうん、ボトムスをこう細身のものとかじゃなくて、うんうん、ちょっとふわっとしたものとか出していただいてバランスを取ると目立たないと思うんですが、うん、ただ個人的なメリハリをあえて出して小顔効果を出すとか、うん、っていう着方も個人的にはおすすめですよ。はい、はい、うん、ありがとうございます。はい、あ、お洗濯容器とアイロンいるか教えてほしいです。はい、洗濯はしていただけますが、まあ、言ってもね、この感じのガージュのちょっとね、うん、薄手の夏素材になるのでつけるかなと思って、まだ私あれなんで、そろそろ、あ、寝れないようでしたかな、私もどうするか、すいません、薄手なので一応ネットに入れて、手洗いコースだったりとかドライコースで洗っていただきたいんですけど、あと素材も綿100なので、シワ自体はどちらかというとつくタイプだとは思います。ただやっぱりガーゼというナチュラルな素材を生かすと、このシワ感がまた可愛く見えたりとか、その汚い感じぐちゃぐちゃだなみたいなのは見えないから、アイロンは言うほどそんなに気にしなくてもいいかな。そうですね、乾いた時畳じわとかがピチッてついてる可能性があるので、そういうのはアイロンしていただいたらいいかなと思います。はい、はい、ありがとうございます。あ、今日はブラウスのみの紹介ですかっていただいてるんですが、もう今からパンツちょうど行こうかなって思っていたので、うん、はい、もっぴちゃんからじゃあ着替えてきてもらって OK です。じゃあ着替えてまいります。はい、お願いします。ね、もぴちゃん透けて見えてましたね。そうですね。手振ってました。はい。はい、うん。ね、そのままもぴちゃん合わせてほしいです。もぴちゃん、これ今着てたのこれやんな。履いてたやつ。あ、そうです、そうです。こんな感じになります。パープルに、ギンガムだったら。これもね、やっぱモノトーンなんで。ニーガムスカートのサークルは多少いいと思います。で、よし、うん、はなちゃんもこういうタイプの服はあんまり着ないって。え、私はむしろちょうど最近とかも本当にこういう、ここにフリルのブラウスが、あ、フリルがついているブラウスとか着てるんですけど、めっちゃ好きです。それこそ先週紹介した新作のおすすめのやつもこんな感じだったし、私はめちゃめちゃ好きです。もはや好きです。そうそう、実はね、好きなんですよ。うん、あ、推しからお願いします。あー、でもなんやかんやで、ね、白かな、着てないけど着てないけど白かな、でも黒かなってところかなと思います。今ちょっと私今日は黒のパンツかニービーのパンツで黒合わせたんですけど、これ
カラーとか合わせて履きたいなって思ったりします。はい、えどうしよう、もぴちゃん何色推しやった？でも私も白か黒か、でもラベンダー結構いけたんで、いけた、挑戦しようかなと思ってます。ラベンダーも可愛いからあ、フリル袖で持ってないので挑戦してみようかな。ぜひぜひ、うなさん、うん、スカートの時はインした方がいいのかな。スカートの時はインしていただいても全然いいですし、アウトだったら、スカートはタイト系の方がいいかなと思います。そうそう、アイラインとかのね、タイトめのものを合わせていただいたりとかした方がバランスは取れるかなと思います。アリンコさん、こんにちは。お目当てじゃなかったやつに腹なじく、おー嬉しい、ありがとうございます。絶対これはもう皆さんに来ていただきたい、本当に可愛いから、はい、あ、でもモピちゃんっぽいですねそうですね、かわいい、かわいいわ、ゆるっとカジュアルにしましたが、はい、はい、何にしようかすごい悩んでましたじゃあちょっと花ちゃんにも次のパンツに着替えてきてもらおうかなと思います。はい、パンツを出していきますね。トップスはおいくらですか？トップスはですね、今だったら特別価格で2290円でございます、はい、です。あ、サラペットとマイさん絶対買うと思う、しなかったのに忘れてた、ほんまですね、言ってたんですけど、ちょっと後でやってみましょうかね、時間があったら、うん、でも絶対可愛いと思います。絶対可愛い、うん、可愛いと思う。私はこのちょうどいいフリル感が大好きなんで、なんか大きすぎずちっちゃすぎずで、しかもなんかとろみ感が結構柔らかいので、うん、張り感があまり少ないので、すごい普段あんまり私フリルとか着ないんですけど、ね、デビューしようかなと思います、うん、このトップスで、うん、ちょっとしていきますね。もみちゃんが着てるトップスは何ですか？みほさん、これはですね、文ちゃん品番です。今日の私服です、私の合いそうやなと思って、品番が C5634 です。文ちゃん のオリジナルじゃないな、文ちゃん品番のやつですね、うんうん、です。ちょっと行きますね。もみちゃんパープルにするんですか？パープルにしようかな。ちょっと後でまたライブ終わってからゆっくり決めようと、みーちゃんとかも見てもらおうと思う、はい、コンテンツメンバーにみんなに見てアンケートを聞きたいなと思います、はい嬉しい、さとこさん、もちゃんのボーダー色地ちょうど着てきました。ありがとうございます。社内でもね、皆さんよく着てます。本当使いやすいですよね、このボーダーも。そう、うん、私も持ってる。あ、ほんまですか、うん、めっちゃ使いやすい、これは。うんうん。あ、インディゴ系のデニムにさっきのパープル合いますか？え、絶対可愛いと思います。絶対可愛い。うん、絶対可愛い。で、ちょっとなんかミュールとか履いてもらったら、ちょっと大人っぽく抜け感も出て可愛いかなと思います。はい。うん。ね、ちょっとしていきますね。あ、全然です。もう何か質問があったらいつでもコメントくださいませ。あ、やっぱラフが好きね。でもこのパンツすごくラフですよ。めちゃめちゃラフ。しかも丈もすごい種類があって、多分皆さんに合うサイズが、うん、見つかるんじゃないかなと思うので、ちょっと後ほどご紹介しますので少々お待ちください。はい、ちょっとね、先にもうやってしまおうと思って。あ、ありがとうございます。そう、かわいいね。ちょっと待ってくださいね、パンツ履いてしまってから上からあ、ちょっと待って、後ろがすごいことになってます。そう、うん、めっちゃ見えちゃってる。あ、もう脱ぐだけでいいようにしようと思ってよし、はるちゃんが合わせてくれました。でもかわいい、かわいいです。あ、ほら、かわいい、めちゃめちゃかわいい、うん、キャミワンピとかもジャンスカ系とかも、うんうんうん、すごくいいと思います、うん、合わせていただきやすいかなと思います、うん、襟をね、外に出すとよりいいかな。うん、うん、かわいいですね。ね、思いますよ、こんな感じに、あ、かわいい、なります。いいです、いいです、はい、サロベットとか皆さん合わせてみてください、ね、はい、